タイで開催された10時間耐久レース。トヨタはカーボンニュートラルに向けた選択肢である水素エンジン車やハイブリッド車など3台で参戦し完走しました。タイの方々に熱気、気持ちが伝わってくる。コップンカップですね。また水素エンジンに使われた水素はタイのパートナー企業である CP グループによるものでした。 CP さんとタイの CO2 削減いろいろやってるんで、行動していけば仲間が増え、未来の景色は確実に変わってくる。トヨタイムズ